さあサイレンス鈴鹿1頭が飛ばして、あと12頭は固まった。しかし差が縮まってきた。それほど大逃げではありません。まもなく第4コーナー、サイレンス鈴鹿。さあどうなんだ、気合はどうなんだ、見ない。さあ後続は差を詰めてきた。そしてブライトはどこへ行ったのか。エアーグルーブ、メジロブライトはしんがり。メジロブライトはしんがりだ。メジロブライトピンチ、メジロブライト大ピンチ。サイレンス鈴鹿先頭、ステイゴールド来た。ステイゴールドが差を詰めてきた。そしてサンライズフラッグ差を詰める。もう一頭シルクジャスティスが差を詰めてきた。しかしサイレンス外からエアーグルーブが差を詰める。ステイゴールド。さあ先頭はサイレンス鈴鹿逃げ切った。そして2着ステイゴールド。